Just wanna go, just wanna go. 俺たちイケてる奴らでも Just wanna go, just wanna go. 騒げる奴らで一緒に go. からの突然のカンフーハスル。どうもこんばんは、M トシと野田くんです。自分で今ホテル行ってシャワー浴びて夜ご飯食べてまたロードに戻ってきて、まあ夜になったらなんかやってるらしいからと思って来たらいい感じになってます。どうだろう、ちょっとね、夜だとあんまり暗いとこのカメラ暗けてるから、夜の水木しげるロードはいい感じでしょうか。妖怪がいるでしょうか。あんま人おらんの、雰囲気が。こっちなんていう妖怪、なんて書いてる、白うねり。じゃあこっちの妖怪は。ああ、もうなんか汗かいた。これね、読めんわ、多分。ここに書いてるよ。ケウゲーン。いや、本当は今日、ホテルも宿も紹介しようかなと思ったんですけどね。あまりおしゃれではないんですけど、安いところに泊まって食事なしのところだったんだけど、でもパパ的には全然ありで、俺的にはね、全然なんかもう安いところで汚いところでなんか全然そこで OK なんだよね。俺はそんなおしゃれじゃなくても目の前がスーパーやったから最高やった。なんでこれよ、ピンク色になったり、ライト。あれあれ、水木しげる記念館が。あ、なんかライトが。何あれ。え？何あれ、なんで手繋ぐの。あ、来た来た来た。あ、消えた。あ、こっちに来た。なんて書いてある、あれ。なんて書いてある。もう。え？すごいよ。あ。お、お。なんだあれ。ちょっと。なんで見ないよ。ちょっと怖いの？怖くなった？なんドラえもんよ。違う、これ。面白いね。あ、これは置き傘を忘れて悲しくなった妖怪が。何これ。ん？ JR にいっぱい傘を忘れてしまって。傘化けって見て、これカラカサの友達。お、なんか来た。何何、なんか来たぞ。ライトアップが工夫されててすごいな。ちょっとやっぱりさっき来た時とは雰囲気が違いますな。なんだろうな。うん？なんて書いてる？ケズウジ。どうやったっけ、パン屋さん。めっちゃ向こうじゃなかったっけ。なんかあんま人おらんから逆に
ね、これでめっちゃ人おったらそんなにムードがならんか。いい感じですな。なんだなんだ、何？どうした？あ、なんかいる。え？何これ、すごいって。あ、こっちには。これはかわいい。ダンモンかな。これは？パパ、かっこいいな。パパかっこいいな。パパ。貸物件、テナント募集やって。ここでパパ貸し屋でもやるか。ブービー。ちっかいパパ。うー。軽くなって。暗くなって。こっちは、こっちはあれだよ、入れ込むわ今。すごいね、これ怖いな、なんでそれ見えへんやな、あれ。ひなたくんそっくりやん。噛まれるよ、噛まれる噛まれる。これ、ヨウタくんだよ、これ。間違いないって、これヨウタくん、あれヨウタくんここに行ったの。おかしいな、どっか行ったのかと思ったらヨウタくん来た。はいよ。あ、見て、これ二人くんが知ってるもの。そうだ、北郎くんだ。こっちはヨウタくん。暗くてわかんない。あ、消えた。綺麗だな、これ妖怪が。あ、北郎の歌なんて歌ったっけ。もっとリズムよく歌ってる。難しい。ギギギギギヌギー。なんでゲーにしたんやろな。ガーじゃダメな。ギーでもいいよ。ギーダメなんか。そうか。これ絶対ヨウタくんだって。違う。え？これパパ。これ絶対ヨウタくん。じゃあ並んで。そんなことしないよ、作品に。だってもったいない。ほら、そっくりだよ。違う。これ。え？ちょっとやめて。触らない、触らない。作品には触らない。そっくりよ。おお、なんかおしゃれやな、これ。何やったっけ、目のやつ。ふすまから目が出てくるやつ。あれ、あ、似てたの。ごめんごめん。違う、見てたのか。おいでって。猫さん見てるの。しゃがんでしゃがんで、おいでって。入っちゃった。帰るよ、もう。もう寝るよ。もう行く。猫さん行ったよ。周年券。横空いてます？北海道店。行こう。行くの？バイバイ。バイバイ。にゃんにゃん。にゃんにゃん。
これは水色とかも書いてある。水色とかじゃない、怖いの。すんごいでかいな、これだけ。鬼太郎よりでかい。これぐらいでかい。だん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 。ゆうまきさんとは全然違うけど、カメラではうまく映せんな。なんでこんなにめっちゃ下に光ってんの。あーそうそう、こんな感じ。そうっすね、そうそうそう。あーいい感じや。怖っ。こうやるとなる。お、もう小豆洗いもう流されたんよね。小豆洗いが流されそうになってるわ。言ってんで流されてない。あ、まだ頑張ってるな。頑張れって。もうこんだけ洗ったらもう大丈夫やろ。じゃあそこでお茶でも飲もう。おいしい。夜来て楽しかった。楽しかったですか。楽しかった。でも頑張ってね。帰る、はいはい、最後帰るとき頑張って帰るとき帰るとき頑張って。おやすみって。違う、帰るとき頑張ってね。帰るの分かった分かった。おやすみーって。